あ、あ、スイッチか。あ、どうぞ。はい、行きますよ。はい、はい、皆さんこんばんは。こんばんは。2月の26日月曜日、しゃべくり真っ白、第383回の時間がやってまいりました。今日の真っ白はですね、朝から穏やかな天気でですね、やっぱり春近づいてきたかなって、そんな感じですね、感じられる真っ白でございます。今日のゲストをご紹介しますけれども、法制に携わった人生ですね、82歳にして技術指導者としてですね、再雇用されて4年間若手の技術指導と研究を重ねてですね、技術の底上げに努力した山内美智子さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さてですね、山内さん何年の生まれですか？昭和6年。昭和6年、はい。で、現在のお年は86歳です。86歳ね、すごいですね。パッといい声出してね、やるからすごいよ。さて、山内さんをお聞きしたいんですけども、まあ、今回82歳で、まあ、フレックスジャパンってね、ワイシャツメーカーですけど、なんか再雇用してくれっていう、そのいきさつってどういうあれだか、ちょっとお話ししてもらっていいですか？うん、その今のなんていうかな、はい、私も行ってみて、ああこういうのやってるんだなって思ったんだけど、はいはい、オーダーっていうのは本当に一枚一枚ね、注文でその人の行くのがもう決まってるシャツなんだよね、はい、だからそれやもう縫ってたし、それ製品自体はちょっとまず見たんだけど、うん、割合には見た割合にはね、はい、きれいにっていうかそんなに悪くはなかったね、はい、だけども、うん、なんかやりづらい、やりづらいというか、うん、自分も一応縫ってみて、はい、機械はまずね、うん、どうかと思って、うん、それで縫ってみたんだけど、うん、その時に昔使ってたのとちょっとなんかやりづらいなっていうのがあって、ね、じゃあまず機械は見なければいけないなっていうことでね、はい、それで全部公務の人が、まあ、あまりいなかったんだけど、うん、でみんな一人一人その機械を見て、はい、で自分もまずミシンね、はい、一台ちゃんとこれ使ってってのあるから、うん、そこでどんどんやってみて、はい、それで具合いいのをまた今使ってる 人たちのと変えて、うん、変えて、それで、あ、具合良くなってよかったって言われると、うん、やっぱしやる気も出るんだよね。はいはいはい、本当にか具合いいわって言われるとね、うん、だからじゃあもっと具合よくしなきゃいけないわだって、そういうことで、はい、まあ意欲が出るんだよね。うん、なるほどね。それでそんなことで、うん、まあ一日はまあ回ってみてね、うん、それで行ったのが8月25日が日曜日で、うん、それで6日に行ってみてね、うん、5日に言われたんだけども、うん、日曜日だから、うん、それで6日に行って一通り回ってみて、はい、それで本当に行ったのが7日からね、うん、それから動き始めたっていう形なんだよね。なるほどね。で、このまあフレックスで、まあ、今新しいあれだけど、その前身っていうか、あれはなんて言うんだっけね、北進雑品工業、うん、北進富博雑品工業、あ、そういう時に ね、その前、まあ、カノヤという時もあったけどね、カノヤなんだよね、元はね、綿を売ったり、あ、なるほどなるほど、なんか そこの私もそういうことはあんまりよく、まだ子供だから歩かないから分からなかったんだけど、綿屋さんで足袋とかね、うん、そういうのも売ってたらしいんだけど、なるほどなるほど、でそこの先代の今の社長の、うん、一番先代の、うん、社長の時に私入ってる。その今の会長さんと同じって形かな。会長さんはね、うん、私よりか7年遅いんだよ。ああ、そうか、ね、会社行くのは。ああ、なるほど、ね、だけど、うん、大学も出てね、うんうん、それ繊維学部かな、そこもまた出て、うん、それで来たから、うん、遅いんだけどね、私らは早く入っても、うん、まだ子供だし機械のこともよく分かんないしね、うん、
大変だかったんだけど、その当時はだけどあれですかね、どういうあれだったんだけど、何を作ってたんですか、山内さん入った当初って。その入った当初からなんかズボンとかね、うん、子供服とか、うん、子供のジャンバーとかいろんなもん乗ってたね、はい、あ、なるほどね、いろんなもん乗っててね、うん、それ丸上げで。丸上げってどういうの。丸上げっていうのは全部乗るの。あ、じゃあこれ、うん、あのポケットボタン、ボタン付けとかね、から何から全部 OK ボタン付けとかそういうのは違うけど、うん、あとはね全部乗って、うん、それでそれを一人でやるってこと。一人で、うーん、そのそういうこと最初はやってたから、うん、あ、子供のジャンバーとか、うん、そんなのちょっと私その時の入った印象は、うん、すごい落としてて、精米所みたいな落としてたから、あ、まあ機械使ってるから今回もそうだと思ったら、うーん、どこ音全然ないなって。あ、なるほど、それが第一印象だったけどね、今回入ったのは。なるほど、最初に入った時は、うん、もうあの西もあんまり具合くないしね、硬、うん、いとこは針引っ掛けたり、でなんか一生懸命熱いとこ金地塚なんかで叩いたり、うん、だからすごい音してたんだよね。 そうかね、そののが頭にあったから、うん、はあ、どこにミシンやってるんだよなんて今回思ったんだけど、結局その具合、機械具合がないとね、はいはいはい、どうしても、うん、だから機械の方をまず自分でやってみて、うん、それでみんなあの悪いとこは変えたりね、うん、そうすると具合よくなったな、具合よくなったわって言われるとね、うん、またやる気出るだよね。なるほどなるほど、うん、よかったって言われるとね、なるほどね、自分でも嬉しいし、うん、でそんなこんでね、一日は早く過ぎるし、だから結局飛んだるのは慣れてるからね、うんうんうん、あの蜂が本当の前はあのこの縫製の係っきで25人人がかりとすれば蜂がかりっくりあったんだよね、うん、それで、あと部品の係もあるし、だから飛んで歩かなければ大変だってことね。うーん、そういうのは慣れてるから足いてた、うん、そういうことはなかったね、うん、なるほどね。何、ね、ですかね、その終戦の翌年にまあ結局入ったっていうことですよね、はい、その状況って、世の中の状況ってどうでした。世の中は大変だったよね、うん、まあ食べるものはないとかってのもね、もちろんないし、うん、着るもんもないしね、だから親のものを壊して、うん、はい、自分で縫い替えたりね、写真見りゃ分かるけど、親だか子供だか分からないようなの着てるんだよね。だから結局そういうのも一つの あのあれかね、そうね、技術アップっていうかあれにもなったってことかね。 なったね、 そういうことだね。あの昔のやっぱしね、はい、あの裁縫の先生は継ぎを教えたり、うん、それからこうなんか物を起こして、うん、お母さんの物をあの起こしてこう自分の物に縫う、うん、そういうのを教えたから、うん、もう自然と裁縫っていうのは好きになる。ああ、なるほどなるほどね、うん、まあよく言うよね、私のもなんか尋常小学校なんてね、高等、うんうん、なんて言ったらやっぱり昔はこうやって、ね、縫い物でやりなさいって、女性なんか特にそうだってね、聞いたこと、あの親父から聞いたことありますけれども、あの、ね、そういうのがあったですね。あれがね、うん、あの布団の次とか、うん、そういう今日は次のや、うん、次やる日だから持ってこいって、そういうのも私みんな覚えてるけどね。なるほどね、そういうことあったから、うん、縫うことはね自然に身についたし、うん、ついた、うん、で嫌なことよかったね、自分のまま縫ったり、 なんか網もしたり、足袋縫ったり、鋳掛け縫ったりをみんなやってたから、うん、まあ実際にこれ14歳から定年までって何年勤めたってことになるの。46年勤めたってこと、はい、なるほどね。で丸々46年だね、すごいね。あとまたこれであと海外にも行ったってさね、その海外行った時には一番まさき行ったのは、うん、どこ行ったですか。あの韓国ね、韓国45年だけど、うん、出来上がったのはね、あの会社できたのは、うんうん、なるほどね。まあ、これ韓国のあれでちょっと珍しいので、金河新年っていうのでさ、はい、こういうのねちょっとあのお借りしてきたけど ね外国のこういう形で、ね、のはみんな珍しいの来るね、年賀状。これなんかもそうだね、これ、はい、うん、ね、これは なんて読むの、これシャリ、このこういう苗字の人だね。ああ、そういうことだな。この人はね、うん、この人はあのこっちから行ってる人なんだ。行ってる人なんかね、駐在してる人、うん、そういう人がね、うん、こう年賀状くれるの、どこの国 のもみんな来てる。ああ、そうですか。韓国の年賀状というか、こう、うん、
韓国の支度はねみんな絵でも分かるけど、うん、うちはうちはとか、うん、そういう絵もあるんだけど、うん、あのね年賀状来るの、うん、今まで言ったように韓国だっておっしゃったね、うん、次どこ行ったですか、うん、韓国が45年に立ち上がってね、うん、あと台湾が47年、うん、それでそこのまあ50年ぐらいに中国かな外国ではねあなるほどなるほどそれとあの平成2年かな平成元年に立ち上がったのがインドネシア、うんうん、インドこれ見るとインドネシアって書いてあるインドネシアこれも来たね、うん、これなんて人だっけリナさん、うん、リナさんリナさんリナこの人はね何歳ぐらいの人でした15ぐらいだからあそうこの人は、うんスチュワーデスやってた人だねスチュワーデス、うん、これで何縫製構造入ってやってるすごいねだからあのお金良かったってことかいなそこらは目くるくるしてた目くるくるしてたなるほどね、うん、日本にも来たんだよだからあそうですか、うん、研修にそれでですねちょっとこれから本題に入るんだけど、うん、あのなんだっけねこういうFMU マイスターっていうのねこういうのもらったっていうのねでねちょっと調べました技術遺産っていうので、うん、継承ってことだね、うん、それでねこれ一般社団法人日本メンズファッション協会ってこれちょっと見てもらうと分かるんだよねここにねここにね、うん、メンズファッション協会が出てますねでねこれねマイスターってどういう意味かなって書いてあったらね名人それからあと巨匠とかまあこれ名人の部類入るだねみんな名人だよねその道やってる人は誰でも名人だよ、うんうん、でもさ80歳近くの人がさ声もらうなんてめったにないじゃないですかねえうんこれねこういう形でねこの冊子ちょっと待ってねこのこういう冊子が出てるねね、あはいグッドエイジャー賞っていうのですねだから女優の人は恵子さんっていう人とそうだねこれが、うんうんね、あの矢島の会長さんか、うん、会長さん、会長さんね、うん、この方に声かけられたっていうねやってくれませんかってねっていう話を聞きましたねはいねその後まあこうやってミシンの使い方は海の向こうまでみたいな形でこう ねやってこられた、うん、まあ私もまさか外国まで行くとは子供の頃は思ってなかったけど、うん、行けるか嫌なんて思ってたけど、じゃこれなんかねあの繊維研究会みたいなあれちょっと新聞がね出てましたけど、まあ、こういう人たちは今度はねグッドエイジャー賞っていう一緒にこの現場っていうか会場で会場だけど、ね、で受けたんだね賞は違うからね、うん、賞は違うけど受けたっていうね、まあ、ここにもあの矢島会長さんいらっしゃるし山内さんこういるっていう形でねでこういう MFU マイスターみたいな形でこういう形ですねその MFU なんすけども分からなかったから私、うんうん、なんでマイスターって何のことなるほどねなるほどね、うん、で実際にまあこういうの もらいましたよねもらってあれですねこういう海外行った時ってどのくらい行ってるらっしゃるの、はい時間的には月って、まあ、1年行くとか半年行くとかってさ、まあ、何が言ってれば追い出されちゃうよ。ああそうですか。本当。うん。まあ大体なんかどのぐらいなんですか。まあね、うん、あの立ち上がりの時はね、うん、あ工場、新しい工場立ち上げたね。若い人とか、まあ、結婚しない人とかね、うん、大体そうだね、うん、3ヶ月行ってくる人もいたね。うん、山内さんどのぐらいですか。私の場合は2ヶ月かな。ああそうですか。2ヶ月ぐらいの時もあったけど、うんうんそれでね、うん、その後またちょいちょい行くんだよ、1週間ぐらい。ああ、そうですか。あと見に行かなきゃいけないから。でも韓国もだから何回かは行ったけどね、うん、1週間ぐらい。うん、1週間ぐらい、また台湾も 2度ぐらいね、うん。あとね、こうやって各国に行けるけども、あの方、相手の人と話をしなきゃいけない。コミュニケーション取らなきゃいけないじゃないですか。はい、なんかこれ見たらインドネシア語なんて言うとこんな小さいノートがあったりとか、はいはい、ねこれで次は韓国、韓国語あのね、うん、これは何で書いたかっていうとね、うん、私やっぱしその国の言葉を覚えたいと思って、うん、なるほど英語が全然知らないしローマ字もよくおさったような、うん、これちょっと見せてもらう見てもらえだからこれ自分で、はい、
例えばね教育やるんだよね、うん、その時にハサミとか、うん、それから小バサミとかドライバーとかってね、うん、はいはい、そういうのも全部この書いてある。あ、それ重要だもんね、うん、それ一番まあ、こっちの日本も同じだけど、うんうん、教育やるにはやっぱしこのハサミの使い方とか、うん、左手で持つとか、はい、ね、一番使うとこだから、こういうのから、うん、やっぱしミシンのことから、うん、まず覚えておいた方がいいかなと思って、うんうん、それで、まあ、言葉は覚えても頭に入ってればいいんだけど、うん、だんだん抜けていくけ ど、 なるほど、それでもねやっぱしこうちょっと見れば、うん、思い出すけどね。なるほどね、うん、まあ、ちょっとそっちも見せてください、はいはい、インドネシア語だってインドネシアはね、うん、人はおらん魚はいかんって言うんだよ、魚、菓子は食えって言うんだよ。あ、お菓子は食えって言うんだ。あ、いいね。でご飯はなしって、うん、ご飯ないの？なしってマカンなしって言えば食べるね、マカンって食べる、うんうん、なしっていうことはお米、ご飯、まあそういうだ、そういうことをね、いろいろと勉強したってことだね。勉強したけども、でもねやっぱりメイドさんがいて、うん、何人いて、何人がご飯で何人がパンだって、やっぱし、うん、先日大きくなった人はどんなお米でもね、うん、こう食べてるから、うん、あんまり切なくないんだけど、はいはい、若い人はね、うん、そのご飯がね、うん、食べられないんだよね。割合バサバサしてるんかい。バサバサしてるというか、私はでもおかげで元気だかったんだけどね、うんうん、ご飯の何人、パンが何人ってみんなをアナウンスしなくちゃ、それ やってくれるメイドさんに並べるに、うん、それから果物は何とか、うん、何人が何とかね、うんうん、だからそういうので覚えなきゃいけないってこと。覚えなきゃ、すごく悪くて。あ、そうかそうか、それで本人も覚えたんだけ ど、うん、ね、あとね、こうやって長年こうやってやってこられて一番楽しかったことって何でしょう。まあ、教えてもな、うん、楽しいという、うん、考えはないわな、うんうん、その時に教えた通りに上がってくればいいけども、うんうん、なかなかね、うん、まだ楽しいっていうか、まあ、まあ一応覚えてもらった方が楽しいってことか、まあ、覚えてもらえばな、楽しいな、うん、一番、うん、だからあとだけど日曜日はなんかはあるからね、うん、いろんなとこへはみんなで遊びに案内してくれるけど、そういうのも一つ楽しかったから。まあそうだね、うん、なるほどね、気にはなるけどね、始まったばっかから遊びと、うんうんうん、仕事っていうのはね、うん、まあ、あとこれ現在は86歳なんですけど、この毎日の生活の中でね、なんかいろいろそのこういうね、昔は絵を描いたりとか、今何なんかこうやって描いて、何書道をやってるっておっしゃったかな。書道はね毎月1回、うん、やってらっしゃる。やってる、うん、やそれはやっていたけどね、うん、もう会社行ってると変なで、うん、でなかなか朝描いて持ってるとか、うん、そんなことしてたけど、でも続けてはいたから、ね、ああそうですか、うん、今だけどどうされてるの、そのやっぱお友達とこうやってお話ししたりとか買い物に行ったりとか、そういう形でやってらっしゃるの。買い物はね、うん、まだまだやっぱりこういうこともあるから、ああ、はいはい、まあ、明日行くだ、今日行くだ、明日は歯医者行くだって、ああ、はいはい、いろいろある、はいはい、そりゃそうだな、わかりました。まあ、この間は会社のミャンマーの子供が帰ってくから、はい、それだから私その時は来てくれって言われてたからね、うん、だから行ってきたんだよ、うん、一昨日、うん、あ、そうですか、一昨日だ、その前かな、うん、行ってきたんだよ、ね、あ、そうですか、うん、どうでした、みんなお別れする、みんなは泣いて泣いても、あ、そうか、うん、くっついてれば、うん、まあそういうことはあるわね。インドネシアの時は、うん、帰ってくる時も、うん、盛大にな、みんなこう、うん、あれしたらもうみんな抱きつかれて泣きたり、うん、もうこういうとこなんかもう10個になっちゃった本当。そうか、まず20人も30人もいてこうやってやればそうなっちゃうもんね。そうなっちゃう、抱きついて、そうだね、そうかい、よかったね。でもね、まあでもこうやっていい思い出だね。そうだね、うんうん、いい思い出だね、うん、まあそういう思い出をね大事にしながらね、まあ、これからじっとまた、はいはい、自分のお好きな趣味をやっていただければいいですね、はいはい、まあでも本当にこれから注意して、はい、元気でお過ごしいただければ、ね、いいかなと思います、はいはい、今日はどうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。
や皆さん、はい、若い若いね山口さん。そうでしょ、若いね、86歳なんて。今日 ね自転車で来られたの。私迎えに行くって言ったら、いいよ毎日行ってるからっておっしゃって、あのね、大体見ててね、うん、お話聞いてね、30歳若い、うんうん、ね、30歳若い、うん、いやー本当にね、でもね、もう実際にさ、すごい何年に、うん、って年齢で絶対頭やられるでしょ。私はどうだったっけって感じになっちゃう。三田さんなんて俺もそうだけどささ、あのさ、ほのあのあれだよ、ほのあれだ、そう全然ないもん。違う、やっぱりね、素晴らしい、うん、やっぱ羨ましい、そうだね、うん、まあ頑張らないといけないね、うん、そうだね、うん、まあ、そうだね、言わなきゃいけないんで、そうだね、あ、そうだね、そうだね、そうだね、ずっと言ってたら困る、疲れちゃうから、ね、やめてくんない、はい、じゃあね、これはね、3月1日、ね、3月1日から3月15日まで、はい、樋口家住宅でね、うん、9時から16時30分の間でね、これね、決め込み、うん、フラワーアレンジメントっていうね、やるんだって、うん、これまあ、あの知ってる人はあれだけどね、うん、まあ、私も多少知ってるんだけどね、うん、あのやったことないそうだねそうだね、うん、そういうこと、ね、ぜひねこれまたやってもらってね、はい、やりたい、あの見学っていうかね、参加していただいて、入場料無料っていうことでやってますので ね、展示会やってます、はい、お願いします。はい、続いて、はい、来週はですね、はい、私じゃなくて宮坂さん、はい、私ですね、はい、宮坂さん何、はい、ボランティア活動から20年ふるさとの風、うん、何、え、何、あのね、うん、すごいの、そのね、竹、うん、違う、あの、なんだっけ、うん、竹井さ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 ん、しっかりしてよ、はい、山内さん心配で立ってるんだよ、もうやっぱりね、やだやだ、これはダメだな、うん、ね、武井さんね、そう、20年前からね、ボランティア活動してね、うん、もう本当にそこら中ね、ボランティアで歩いてるんですよ。あ、そうかね。ね、介護施設からね、うん、公民館からね、うん、最近学校とか児童館に行ってね。でね、通算ね、うん、何千回だって、それ来週ね、行ってもらうと思うんで、ね。あ、そうですか。すごいですよ。あ、そうか。でね、最高ね、うん、1日に何回の施設行ったと思います、うん、最高で。10回。いや、そんなに無理だわ。無理か。一日だから、トンボ帰りで。だ一日、だからほら、1時間かそこら辺から、あ、そうか、さ、そんなにはできない。じゃあ、4、5回か。うん、4回。うん、最高ね、一日4回行ったんだって。それでね、何千回なんですよ。もう20年で。あ、そう。よく数えてたね。ノートつけてたもん。じゃあ、ノート持ってきてもらった方がいいかな。うん、うん、持ってきてもらってね、うん。そういうことね。それでね、あとね、その、うん、内容的にもね、素晴らしいんですよ。うん、あ、そう。いろんな音楽からね、紙芝居からね。うんうん、あ、それやってもらうの？うん。あのね、喋らないで。いや、ちょっとね、いや、サブ来るけれどもね、うん、サブ来るけれどもね。時間ないからさ、うん。ちょっとね、演奏してもらおうか、うん。あ、そうか。でね、うん、なんかね、よくわかんないんだけどね、すごく珍しい楽器。一つの楽器でね、一つの楽器でね、いろんな音が出るんだって。あ、そう。それも持ってきてもらったり、ね。シャベルのあれもやるんかな、ベンベンベン。あ、シャベルはどうかな。それはやらないか、うん。うん。ちょっとうるさいからね、嫌だなとか言ってたよ。あ、本当、うん。じゃあ、ね、まあ一応楽しみに。うん、そう、はい。いろんな楽器持ってきてね、うん、演奏してくれる。宮坂さんも大変だね。うん。いろいろと聞かなきゃいけないし。うん、俺はあんまり大変じゃねえんだけどね。そうか、ね、うん、はい。竹井さんがいろいろやらなきゃいけない。大変なんだよね。はい。じゃあ一応そんなことで来週。はい。はい。ということで、来週のシャベルマスロ、どうぞお楽しみに。はい。お楽しみに。そうだね、そうだね。まあおかしいね。はい。そうね。マイクあるんだもんね。はい、ありがとうございました。